いびき先生にいびきグッズ正直レビューしてもらった。いびきた。中にガーゼ二重マスクで音が小さく。へえ。行ってみますか。確かに音はどうですかね。やっぱ違いますよね、響き方が。いいですね、これ。確かにちょっとマシかもしれないですね。やっぱ、これ、根本直すわけではないんで、そこの点に関しては星はないんですけれど、周りの人がやっぱうるさいってこう、迷惑をかけちゃうっていう、そこを直す点ではすごくいいと思います。これ、星4つ、その点で4つです。呼吸もしやすかったですし、苦しくないんですか？あんまり苦しくなかったですね。試してほしいいびきグッズがあれば教えてくださいね。